にセカンドシゲオサウナ完成いたしました。シゲオトレインで行こう。新兵器若志太郎です。最高に綺麗でしょ。インフィニティここで変わったのがこれ。うわセカンドサウナ見せましょう。え、何昼のやばい。あー、えらいこっちゃ。こんにちは、こんばんは、おはようございます、おやすみなさい。ソーシャルディスタンス誰も やらないですね。あ、入ってた、入ってた。あ、いいんです、いいんですよ、いいんです、いいんです。ついに僕の別荘のシゲオサウナ施設のセカンドサウナ、セカンドシゲオサウナ完成いたしました。そしていろいろリニューアルしておりますんで、新しくなった2022年バージョンの SSS お見せしたいと思います。ということで今回ルームツアーをするためだけに大阪から来ました。西大が来てくれました。どうもー、武蔵野西大です。マスク会食今日ルームツアーなんですか。そうやで、力しか取り合わない、ただのデコボコなんでいろいろ巻き切ったりいろいろするんかなと思って。役立てへんね。もういらないですかね。もうできて、もうやってるから。だから西大はしばらく来てないうちに大リニューアルしてます。いや、そうなんですよ。ちょこちょこ YouTube 高橋さんの見させてもらってて、うん、NHK の朝ドラとか将棋のこと多かったんで結構スルーずっとしてたんですよ。SSS は見たかったんですね。わかりました。まずはタクちゃんがやってくれました。なんと外壁が変わりました。おお、ご覧いただきましょう。シブーめっちゃ入るやん。これタクちゃん何色ですか。キャッスルグレーです。キャッスルグレー、白の灰色。まだ iPhone の新色で出てほしいよね。これだから一からタクちゃんがペンキ屋さんと全部相談して、もう世界にここしかない色なんです。ここのかっこよさはぜひ下のサウナゾーンから見ていただきたいと思います。どんどん変わっていってるよ。じゃあちょっと初めて見る人のためにうちの施設を一から紹介していきたいと思いますので、はいはい、じゃあ一列シゲオトレインで行こう。シゲオトレインでまず家があって、この動線ここから下に降りていきます。これもタクちゃんが作ってくれた階段で、階段を降りるとご覧ください、ドン、バレルサウナ。このバレルサウナもこれを見て真似して同じやつを買う人が結構いるらしい。増えましたね、今もうブームになってます。だってビッグボスこと新庄監督も上げてましたよ。バレルサウナね。バレルサウナ、これはちなみにエストニアから輸入してるんですけど、なんと今はもう国内のメーカーができてて、国産のヒノキを全部使った120万円やったっけな、120万円のバレルサウナがもうある時代が来てんのよ。1億総バレルの時代が来た。総バレル一家に1台。はい、じゃあちょっとバレルサウナもお見せしたいと思います。うわー仕上がってるやん。このストーブに薪をくべてあちあちのサウナが出来上がるという、そして新緑が見える。やばやばいでしょ。もうこれだけでも十分なんですよ。ですよね。ですが後ほどお見せします、セカンドサウナを。なんで作ったかというと、はい、この階段を降りてくるところが冬雪がめちゃくちゃ積もったんですよ。え、いや、え、埋まってもうてます、やば。で雪かきしてサウナ入らなあかんかったよ。しんどいっすね。しんどいな。雪かきえぐ。あれが結構大変やって、うん、雪かきせんといけるようなサウナが欲しいな、たくちゃんって言ったらセカンドサウナ出来上がってます。まずはこっちのゾーン。ドラえもんやったら夢すべて叶えてくれるやろ。そして以前こちらが水風呂やったんですけど、こっちがお湯に変わりました。というのもあまりにもお湯をこのサイズに張ると異常なほどのガス代めっちゃ大変なのよ。はい、西大。おお。いや水でする気持ちやろ。気持ちいいやん。そして新兵器、若志太郎です。若志太郎名前。ここに沈めとくだけで保温してくれるんですよ。若志太郎がサポートしてくれるんで、一回お湯張ったらもう夜までずっと沸かしときますわー言うて。めっちゃ可愛い後輩ですよ。でこちらご覧ください、世界最大級の個人所有水風呂です。
ちゃうまいやん。西中はね、施設の人と呼ばれてるぐらいうちの施設のこと熟知してまして、西中がほら動くお前ミシュランの店の料理人の弟子天かすよ、それで取ってんで。そしてうちの別荘のすごいのは、はい、水がむちゃくちゃうまいんですよ。あ、美味しい。入ってるやん。めっちゃ冷たくてうまい。入ってるやん。で、サウナ水風呂やった後、こちらで外気浴。うわー、インフィニティー、インフィニティー。だからインフィニティー。いやー、見てる人は見たやろな。和田さん行っちゃってインフィニティー。滑ってる。で、一気にぐーっと行くとこの景色が見れるわけですよ。ほんでここからのあの外壁を見てよ。たくちゃんめっちゃかっこいいな、はい、そしてサウナ水風呂だけじゃない、こちらから川行けます。行ってみましょうか。すごいのよ。うわー、やば、水風呂や、やば、気持ちいい。だからこの季節はサウナの後ここ川入って、であそこで、ね、寝転んで整えるというね。冷た、すごいでしょ、最高に綺麗でしょ。いや、いろんな水風呂あるけど、もうここやん。せーの、地球なんですよ、うちの水風呂、地球なんですというところが茂雄サウナ施設のファーストゾーンでございます。さあ、いよいよ家の中も改装しておりますんで見に行きたいと思います。じゃあ家の中さあ行きたいと思います。玄関入っていただくと、ここにいろりが。ここはもうね、僕も前来させてもらった時に、はい、ちょっといろりダイニング2台っていうのをいつもやらせてもらって、ここでちょっと炭でいろいろ料理やったり。で、こちらリビング。え、ちょっとここで変わったのがこれ。うわー、たくちゃんが、たくちゃん、え、ここ何でしたっけ。前、前は何もなかったな。何もない空間やったんですけど、薪置き場をたくちゃんが作ってくれまして。かっこええ、あの ネジというんすか、これね、ポイントめっちゃ渋いやん。これはたくちゃんどういうこだわりが。これはあの地元の板をですね、この板、はい、製材屋さんから引いてもらって、表面のところに鉄のプレートを貼ってデザインビスを。かっこいい、かっこいい。いや、もうジャーナルスタンダードって持ってへんのほんまやな。で、ここで薪を持って、あの下の下のバレルに行くわけですね。っていうのはもう最高の動線なんですけど、はい、雪が積もるんで。あー、でタクちゃんに相談したわけよ、はい、最初ここをぶち抜いてこっちにサウナ室ちっちゃいの作ろうと思ってんな。で、ね、はい、でもサイズ的にあんまりいいのできへんなと、うん、ということで、できたサウナいよいよ見せましょうか。すごい、ついに公開しましょうか。おー、セカンドサウナ見せましょう。以前は何もない壁でした。そこにご覧ください、ドン。あれ、嘘でしょ。ドアが、嘘やわ、こんな発想ある。もともとあった家をぶち抜いてサウナ室を増築するっていう増築するっていうアイデアをタクちゃんできんの。できます。うわ、そしてカワちゃんが設計してくださいまして。おー、カワちゃん、何日ぐらいで設計したんですか。1日。いや、でも精鋭揃いやん。そうなんですよ、マジでかっこいいで。見る、はい、行きましょうか。ドン。うわー、え、ちょっとこの前室みたいなのもあるんですか。もう普通ここにサウナあんのかなと思ったでしょ。ここがサウナやったらやっぱり温度の関係、そうか、1回クッションが置けるん でこの SSS のオリジナルロゴのヒノキのやつを家のどこにつけるかっていろいろ考えた結果、このセカンドサウナに。めっちゃいい、かわいいでしょ。ここにバケツがあって柄杓もあるんですよ。えぐない、高橋やってることすごすぎて気持ち悪いで、2次台、はい、ここに、はい、
アロマとか、うわー、ロールするための収納を、すごい、いよいよ見せますよ、はい、肉で、すいません、どうした、あの僕ちょっと帰らないといけないです。え、嘘やん、お前そのか、え、嘘やろ、これマジです。サウナも入ってへんのに、なんの、急遽オーディションが入ってしまいまして。で、言っていい、はい、多分落ちるで。マジで行くなよ、出ないと間に合わないです。だって今から他のとこ今見てきたの全部知ってたやろ。はい、知ってます。こっからやで、初公開は。まだかまだかと。もうダメです、うだうだすんなよと、川行くなよと思ってた。川が時間が。続きはチャンネル登録して YouTube でご覧ください。じゃあ、行きますよ。お願いします。うーわ、おー、ええ、何で広っ。うわー、さあ、まずここのうちのデザインはですね、いろいろ考えた結果、お座敷サウナとなっておりまして、普通サウナってひな壇じゃないですか、はいはいはい、うちはひな壇を作らずに、うん、みんながこうフラットに座ると、うん、新しいスタイルのサウナ室にしております。なるほど。そしてタクちゃん渾身の調光がありますんで、ちょっとタクちゃん調光してみて、ライトをね、暗くなったり、お、はい、明るくなる、めちゃくちゃすごいな、明るさを合わせていくと。そしてサウナストーブ、ドン、うーわ、オリジナルロゴ入りサウナストーブ、これは川ちゃん、はい、いろいろメーカーも考えたんですけど、まあ、今回は特別に一点物を一から作ってですね、パワーも最強のやつやから、もう今もうすでに熱いやつ、熱いです、まだ立ち上げてまわないんですけどね。で、上の反射板っていうのがあるんですね、こう漏流して水がこう蒸気が上がったやつを上に反射する、ロゴ入ってんのかい、すごいやん、光がおしゃれ、これもオリジナルで作ってます。これは八王子鋼材さんがもう一からオリジナルで作ってくれて、なんかそのサウナ好きのみんなのなんか結晶みたいな形になってますね。やろう思ってもできなかったことをこの SSS でみんなが形にしてるんや。で、この下の段よりちょっと和田さんがいるとことか熱いでしょ。熱い、この熱いですね、この辺が上に行けば行くほど熱いんですよ、うん、そのためにこの椅子、これもヒノキです。まるでオリジナルで作ってるかのように言ってますけども、これは楽天で、これでこうやって座ったらさらにちょっと熱く、はぁ、見てください、もうやばいです、汗が、あ、あかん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 、これ温度はどこまで行こうですか。もう100度でも、今は90度設定にして、設定できるんですか。はい、もちろんじゃないですか。で、さらにこれだけじゃないの、ドアがもう一個あるでしょ、行くで、お、う、え、何してんの、ウッドデッキ、これもね、いろいろ相談した結果最大規模にしようと。めちゃくちゃ気持ちええやん。サウナ出た後、ウッドデッキで寝転べるようになっております。このなんか作りもおしゃれっすね、ここのウッドデッキの、いいやろ。ほんで、もともとあったこの石を、これもともとあったんすか。あって、これをもう、こうステップにして入ろうじゃないかと。おしゃれやな。そして、ご覧ください、水風呂も完備されております、はいはい、ほんで、こちらご覧ください。聞いた、テンフィート、たくまくん、ヘイスミス、猪狩くん、ミサイルマン西大からのプレゼントで、はい、二人世界、そして SSS のダブルネームの、すごいない、この椅子をここでこう整うこともできると。誰がこの施設超えていくんですか、今後。超えられへんでしょ。知ってます、高橋さん。え、なになに。いや、これね、これだ、ネット見てたら高橋さんがドキュのランキングで1位になってるんですよ。何何、豪華な国内ベストを持つ意外な有名人ランキング。え、それ全国の全世代の男女1万人以上にアンケート取ってるんですよ、うんうんうん、2位、反町隆史さん、松島菜々子さんご夫婦、滋賀県の琵琶湖が一望できるという。1位、サバンナ高橋、場所非公開、バレルサウナ付きサウナ1位になってるんですよ。だからここを和田さんが物件探してくれて、はい、川ちゃんとサウナの相談して、タクちゃんが全部作ってくれたわけよ、
その時にベロベロに言うとタクちゃんが言うたよ。だからさ、芸能界で一番かっこいい別荘にしますんでって言ってたんよ。言ってた。嬉しい。本人実現しちゃった。タクちゃんすげー。これぞ私服。1位は本当だ高橋さん。まあだからこの1位の時まだこれない時やから ね、まあ、ね。そうね。だからもう2位の反町さんに今多分これ圧倒的に勝ってる。そんなことない。反町さんこれはもうこれで高橋さんゴールなんですか。この施設はもうだって下にバレルあって、うん、で川にも行けてセカンドあるでしょ。これ以上そうっすね。都内まで電車とかで直通で行けるようにタクちゃんできる。できます。総理なれ総理。ということで今からいよいよセカンドサウナを楽しみたいと思います。でこのセカンドサウナは実はルールがありまして、はい、汗を残さないスタイルという。今まではバスローブとか貸してたじゃないですか、うんですね、今回からちょっと皆さんここでお待ちください、はい、ちょっとでも汗なんて絶対残りますよ、残りますよね。1人1枚ずつ、はい、池内オーガニックさんがセカンドサウナのために作ってくれたこのロングタオルを1人1個ずつお渡ししますんで、これをサウナ室ではお尻に引いたり、ここで寝転ぶときはこうやって下に引いたりしながらお過ごしいただくということで。れに尽くせり。じゃあ入ろうか。はい。さあということで最新鋭のセカンドシゲオサウナのストーブに今から石を入れていきます。これだけやったらもう熱々のただのヒーターなんで、うん、で外で石を積む班が待機してます。全部石も洗いました。まだちょっと水気あるので全員でバケツリレーみたいに吹きながら渡す吹きながら渡すというこの3人でお二人の手元に行くときにはもう水が完全に乾いてる状態になってますんでお願いします。よろしくお願いします。お願いします。めっちゃ喋るやん。じゃあ行こう。これどういうこれね、進み方があって、うん、大きいタイプが熱持つので大きいタイプをどんどん下に、なので大きいやつから先にください。大きいやつお願いします。大きいやつから。はい、大きいやつ。これもどんどん。はい、大きいです。大きいのください。はい、大きいの。第1号入りました。むちゃくちゃでかいやつから。ちなみに積み方はもう最後はセンスらしいから、うん、施設によって出るらしいんで、もうしげさんがいいなと思う感じで。はい。俺そんな石積むセンスないで。テトリスやなこれ。大きいの。もっと OK です。お願いします。早く早く、もう中置いてってんぞ。よだるぞ。それうるさいな。え、カナちゃん、これ石何個あるんすか。石は合計200キロ。200キロ。僕の体重が111キロやから、だいたいそれ計算したら分かりやすいでしょ。2人分すか。ちょっと湿ってますよ。ちょっとそうなんですよ。ちょっと湿ってます。ちょっと連携うまくしてもらって、だから吹いて吹きながら体をこの動きよりはもう吹くっていう。サウナストーン、トントントン、サウナストーン、トントントン、サウナストーン、トントントン、サウナストーン、トントントン。アイドルがアイドルでいいよね、もう。めちゃめちゃ入れつないね。こんなに人生で石積むことないで。江戸の罪人じゃないやん。ラストの石をみんなで持っていこう。ラストです。みんなで。これなんかちょっとあれやな。バカーラクネス。いらっしゃい。わーかっこいい。サウナさあ閉めて200キロ。うわ、なんか和田さんがね、うん、せっかく汗して今からみんなで入ろうって言ってんのに、うん、サウナ入るよりも汗かいたわって今出てきた時に。ほんなサウナいらんのか。いや、いります。すいません。ほんま、あっ、何すんすかこれ。何こんなん言うね。何すんすか。何言ってんねん。取らんで落ちない。絶対落ちないから。落としきられへん。体験したいと思います。うわ
うわ、ね、うわ、もうあったか。自分の持ち場に引いてもらって、めちゃくちゃ気持ちいいんですけど。今回川ちゃんが浅草でプロデュースしてるサウナが7月にオープンするんだけど、はい、そここの間見に行かしてもらって、そのサウナで使ってた、はい、うわめっちゃ可愛い、可愛い、これ川ちゃんに速攻入手してもらって。メーカーフィンランドのサボさんっていう。じゃあいきますよ、ロウリュ。本日は何の、本日は何でしたっけ。スカイスパ大人気のブラックフォレスト。石の量多いから、この蒸気上上がっていくの見えるね。あ、見えてる見えてる。 SSS をこう通って、はい、僕たちの元へ来た。もう一発いくよ。あ、いい香りや。来てる来てる。すごい熱っ。やっぱ石多いから、その蒸発のスピードも速いかな。蒸発スピード速いです。おお、すごい、めっちゃええやん。いい匂い。これやっぱここ暑いですね。ここめっちゃ暑い。この辺がね、めっちゃ暑いですよ、やっぱり。助けてくれー。うわー、気持ちいい。そしてこうやってこうやってさ、寝さうできちゃう。やってた。あ、気持ちいい。あ、マジやばいこれ。めちゃくちゃええな。いらんやろこれ。DVD からいけんじゃん。いかんねん。背もたれも作ってもらってるんで、はい、もたれる。こうやって下のバレルはバレルでええけど、またこれちょっとちゃいますね。全然違う。うわー、そうか。ここに、いえー、あ、あ、うん、あー気持ちいい。はあ、で、ここに入って、ここで、失礼します。あ、かばん、やばーい。やったー。うわーあー、えらいこっちゃ。これはえらいこっちゃ。これえらいことですわ。こうちょっと引きからのこぼれ気もやばい。いやー。うわー。やばい。高橋さん、なんかいろいろ出会って長かったですけど、なんかシゲオボーイズ入って元取れました。元取れたらどういう意味。また投稿します。